BMW4 シリーズグランクーペのオイル漏れ修理の続きになります。今回はオイルパン修理を進めていきます。樹脂でできたオイルパンの輸入車も増えました。BMW 定番のオイル漏れ修理をさせていただいたので、これでしばらくは安心して運転できると思います。新品のオイルパンを取り付けて、漏れがないかを確認して作業完了です。